L700。見えない。東京名古屋大鮎一帯。3521。普通犬山じゃん。開業1周年だって。6504か。ほわーんだって。315だもん。2番線でどっち？山王駅なんだけどね、かなりね、古いですね。もうサビサビ状態。昔のね、昭和レトロのね、駅舎ですね。で、昔はですね、中日ドラゴンズの名古屋球場のね、シャンの木のね、奥のシャッターしてもらってる方ですね。開いてました。何が来る？こっちかい。いいですね。すごい。はい、準急中部国際空港3300。これがポーン来そう。あ、これ違うの。普通だね。普通から普通に来て。普通やとみ3600点。うちなんか腕がおかしいね。これはすぐ上向いるか。あ、これはね、木田吉田からですかね。あゆさんが来たじゃん。岡崎。そう。海特特急死んだのが来た。死んだの。あ、新幹線も来たね。さあ、バイバイしてみよう。なるかね。ならないな。あ、なった。サービス本ゲット。
快特特急新沼だな。優しいやっぱりメテさんは。来るかな。やっぱりこうか。サービス本ゲット。ミラスカイと赤。行っちゃった。サービス本はゲットできるんだね、ここは。313と新幹線。来ましたね、股間線が。にょー。早いな。これはせ313の1309番と 1315B の507。買いそうだね。来いよ。これは普通と急行。行っちゃった。急行ケラよしだ。サンプラリーのあれがついてんだ。これも停車違うよな。本当にすごいな。なんかついてる。サンキュー。なんかついてたね。20周年なんかついてるな。じゃトップナン3101。すごい。伊豆東岡崎101トップナンですね。で30102、1と2番、珍しい編成だね。バイバイ。白鷺やん。早いよな。ダブルで6000の来た。このダブル6000の聞いたもんね。岩倉ローカル、これあれラブ。サンプラリー。6115だって。普通岩倉。これはすごい。ダブル6000の来た。急行法はアレンジブック。新幹線700安。吹田機関区。長いの。
ちゃった。本当にバイバイだ。来た、よう来るな。ラジエカ、おこっちも来た。ラジエカ、一番困る。風が強いブルーも来た。すごいな。名古屋止まりなんだ。すごいね、早いね。線が来た。おー、来た。5005豊手19。バイバイ。新幹線。あるかな。よいしょ。意地悪。大垣19歳や5111。ここまで来ると終わりだ。これはからん。行くよ。お、ワオだ。ワオまだ走っとるじゃん。あれワオが走ってた。どこ行きんかい。おー、ワオ、名古屋だった。いいね。3123、ローカル岡崎、東岡崎。にゃあ。すごーい。はい、いってらっしゃい。岡崎や。
今日は何 ?6000 ね。あれば今日はこの6000円が来たんで、6000点がついてたの。いいな、6000がついてる。いいな、6800と6000。いいな、これ戻ってこんかな。行っちゃった。さようなら、チンプル。高級骨董市。700です。どこ行きか見えなかったけど、3710。準急中国際空港3702番。新快速豊橋行き。止まるがね、普通やとめ3305。このスパ来たやん。どやし。まもなく1番線に電車が参ります。黄色い線までお下がりください。ならなかった。新快速とあるのか。なるかな。ならない。ニュースタイト途中。しようとしない。3000円と3000円だって。普通なんだ。結構ケラよしやん。ケラケラじゃん。
から近いよ。F500 点だね。富山機関区。ゆっくりゆっくり走って、もっとカシオペアを引っ張っとって機関車ですね。で、磨くで。あ、ローカルじゃん、これ。あ、タンカー運んでる。あ、やばいよ、普通じゃん。